今年4勝マークで今通算95勝は5番大年、後ろ1番奥谷博美と6番の関圭、3人動いてくるところでしたが、2番高本が突っ張って5番の大年の進出を阻みました。突っ張り先行の様相、2番高本和也、後ろ7番赤井学、4番藤原清隆、さらにラインの4番手3番赤石聡、残り1周半で4対3の隊列崩れません。バックはやや強い向かい風となってきまして、2センター5番大年の発進、大年がかましを狙ってくるところです。しかし2番高本和も前でペースアップ、6番の関平が5番の大年の3番手マーク外れました。先行争いとなりましたが、優位に2番高本和が突っ張り切って先頭だ。5番の大年3番手は大きくもつれて、1番の奥谷博美と4番藤原清隆、さあ2番手の外へ追い上げる格好になった5番の大年公平、赤い学の行為に入りました。あとは1番の奥谷が巻き返してきて3番手と追いついてくる。さあ前は高本の逃げを、5番の大年が捕まえにかかって連れて1番の奥谷博美も追い込んできた。前は5番の大年公平、氷2着接戦、2番の高本和也が粘ったか。